いうかサイズ違う。ほら、7。なんでこれ ?M な。M7 や。知らん M7 やで中やん。M7 やで。この辺やな。結構邪魔やで、カメラって。作業しとったら、カーンって当たんねん。三脚に。結構邪魔とか思いながら作業するね。洗剤。知ってるよ。知ってるけど、大きい。何これ。こんなんでええの。特別会的なくなってくる。ここのネジを違うやつに変えるか。いや、これ前エンジン乗せ替えてこれ組んだのないか。そうだ。そのまんまやから。全然覚えてない。だから、これか。ナクがネジを間違ってるのかも。それか。この可能性は一番あるな。なんかここドロドロやったで。何ちゅうのここ。なんか茶色かったよな。なんかすげえことなっとったで。茶色かったよ。私も。チェーンもすぐるし。お父さんとってなんかな。でもそのエンジン下ろすやん。荒くない。荒くない。エンジン荒くない。下ろすのに外装外笹野さんでよかったんじ外さんでよ。ゃん。うまいこと取れた気がすいや、マフラー取るのがちょっと邪魔なんだよ。今の取れるな。じゃあ、エンジン下ろしましょう。どうだか、今とわかんない。る。いじりすぎや。これはあれやったっけ ?125 の前にいじっとったやつ。それノーマルや。あれいいじゃん。あ、2号の前にしてた。いじってなかった。あれは何やったっけ12。さあ、なんか、あれまだついてる。これ3本あんで。3本分の無理だね。今度はシフトペダルに引っかかってるんで、ちょっと下げながらやったら。うわーなんか噛んでる。なんか噛んでる。何これ。草折るだけ。錆びきるね、めっちゃ。もうしゃあない。絶対。隙間あるもん。エンジンオイルも交換せなあかんね、こいつ。
でももうすぐ下が取れそうや。ユーランスなってから、なんかだとっていうとこや。ほら、そこで外して違うネジ組み込み買ったんじゃん、前の人が。誰や前の人。そういう落ちとちゃいますか、これ。ちゃんちゃんや。それ取らなあかん。したな、ステップ。ステップ取らな。ステップ取ったら、サイドスタンドのとこに取るから。そこにステップに。一本なんか硬いのが。そう。なんかな、ねっとりしてるやつ。あ、来た。私が使って。僕のやつが硬い。これなんかどれやろ分からんけど、ぐったってしてるやつが。エンジンを持ち上げな。もう取れてんの？もう取ったで。エンジンについてるキャブのホースとかも全部取らな。つながってるとこ全部取らなあかんって。ほら、車体とつながってるやん。車体とつながってるやん。これはこれだけでいい。だからワイヤーから変えるからもうここも外したら、はい、つながってるとこ全部。高いけどね。アストロにも同じような売ってるけど、多分こんなパワーないけど、これちゃんと最後ガチェットとして使えるから。首が負けるんですよ。おお、首が取れた。軽なったんじゃん。腐ってる。めっちゃ腐ってる匂いが。ガソリン。これはダメな匂い。まあ、手でいけるかも。うまくつながってるとこ。下げ。一番忘れるのはこれや。電源、何でも。これはここにあるけど、普通のやつもっと見えへんように回ってきてこうなったり。隠してある。そう、それを忘れてた。わざとやん、それは。意図的やん。来い、来い。うわ、なんか、なんや。え？あるんやね、まだ。250、分かってんだ。250軽い。軽いさ、あれ。ああ。
レコードしてて乗せ替える。こいつ。うわ、なんか急に重たそう。いや、重たかったけど。セルついてるからな。あ、それでちょっと重たい。セルブス。電源とかはどこか。こっちが前やろ。そうやろ。発表しよう。で、繋がるのここや。こことかここ。繋がるとこ一緒。よっしゃ、あげようか。これが上。それが上。で、下が、チェーンのところらへんにおって。これはこっちが。これはこっちも違う。ちゃう。刺したここ。こう手は下。全部バネと思うか。しんどい。よっしゃ、あげようかな。頑張れ。一旦下まで。そうなんや。持ちにくいやん。僕やん。お前が、ちょっと、この辺か。もうちょっと上。はい。はい。出てるよ。ああ。お兄ちゃんした。あ、来た。いいな。ああ。来た。待って待って、いろいろ考えよう。これを戻すの。もうついぞ。ありがとう。パズルみたいになってん。だからこれはね、キー切らなあかんわ。CRF の125と一緒で。じゃないとバッテリー上がるやつや。勝手に上がられたか。バッテリー上がる。125もバッテリー上がるやん。ああ。あるからさ。で、これが、こういうことが、いない。今のとこ俺。こいつが、こいつでいうところのどっち。ないよ、セルモーターない。これは、セルやらすための電源の場所や。だから、多分使ってない。そうだ。あとこう、ほんまキルスイッチや。ああ。キルスイッチをスターターの代わりにしてるだけやから。ね。多分使ってない。たまたまあったキルスイッチのはずや。アイスクリ
押し込むんや。このバッテリーボックスの後ろで空間があるから。同じくする。ほんならすっきりまとまる。まとまって見れるんやで。違う、まとまるわ。まとまってるのはほらほら。まとまる。めっちゃまとまる。それさ、バッテリーがなんか焼けてたりする。マフラーだからマフラー真横や。あ、だからこれつけてんの。アルミシールみたいな。そう。アルミシートみたいな。編み込みのあれ。こっち側がオン。これ高い用でしょ。そうです。あ、これでいける。バッテリーはないけど。だから配線的にはもうこれでいい。ブレーキのあれ片方切っとったら使えへん方だったよ。で、使えへん方バッテリーのさ、コード。ブレーキセルの使えへん方のコード。片方使えへん方だったセルモーター。セルの電源の。ああ、これそうそう。一個使ってない。あれ切っとったのまた迷うじゃん、セル。これが飽きたらまたなんかセルモーターに戻るかも。じゃあセルキルスイッチキルスイッチに戻るかも。やめろ。何言ってる。このバッテリー買わなあかん。あれだ、原付きのやつ。いや、ちゃう。熱いなんか。今充電器かけてエラー出てた。あかんやん。死んでる。セルも回ったらこれだ。チャッピーや。怒ってる時のチャッピー。あれかな、映画の時でホラーの。火曜日と間に合う。わかる。火曜日。えああ、そうなってんの。あ、なんかこれは中華キャブやのに、こいつ調子や。中華キャビア。あれ中華エンジンで中華キャブやから。だったらいいよ。いいんや。いろいろなイレギュラーが。そう。ここに国産が混じるとダメ。国産企画はダメな。真面目なやつがおったら、そいつに合わせてくれ。あいつ、そいつだけ浮くんよ。そう。で、スタンドが使えるから。なんか、シーノーム。そんなん言う。シーノーム。それはあれやん。ヤフーの安い。これも中華。め
それなんか14倍。こいつをそうなの？ほらこのこいつを使えってことやろ。それはこれを使わんと会えへんのよ。前が高いやんか。そう、私へ、未来の私へメッセージをもうギリギリやで。これでスペラン今俺名前入ってるの5枚ぐらい。4枚。4万。まだちゃんと止まってない。ボンって動いてる。仮止めはあかんの忘れるから、そのまま走らせてもらう。仮止めもお世話になりました。仮止めはダメ。あれ電動使うの？使えへんの？髪の毛。こういうのは、ナット側を締める。ボルト側を動かしたらあかんの。ボルトナットのセット。チェーン、ダイヤル、チェーンの調整からしないとな。燃料にも変えないとダメだから。知らん。そうだ。そんな重き、カタカタ言って今の重きが、免許買う予定だったんだよ。頑張る。これ20ぐらい。20。はい。はい。シールはもう変えなあかん。いや、使い回しします。ええの？塩のところに出てない。関係ない。それがそこに来るん？そう。オイル回ってくる。で、こっちのオイルを止めて、一旦こっちに上げて、そっちに回す。そんなことなってんのそれ。そんなこともしてない。いない。車にこう、うわー、
それが黒い。開けて。多分中にいや、多分ね、多分このセットでなんで今何が入ってんかと思ってて、これにせなあかんの。多分な、多分なんでここにこれがあるんやろうと思ってて。思っとった。ほら、ほら、ああ、それでいけるんや。ほら。な、思ってて。不思議やったんや。で、今のとこついてるのはこれなんかな。ちょっと不思議や。これもちか。全部。服が2本やったらあかんねん。もういい。それでいいよ。これつけたらあるんだ。あれ見てくださ削り出した。い。削り出したよ、わざわざ。なんでこいつより薄なってるんだ、こういうの。おっす。うわ、めっちゃ回ってる。いや、やればなんでキックが当たったとかって意味わかるけど。いや、やれば。誰が乗りかけるかって。石じゃん、石。自分で巻き上げた。内側にそれはもうしゃあない。こうでこうじゃん。こういってこう。そう、バスケットのことなんだ。登っとったらあかんねん。ホームガスケットじゃん。バスケットホームガスケット。これウニああ、ウニやってスローのねんかあれ言うねん。ウニだけでよかった。ちゃんとしたブランドで。そうだ。それは中華これは中華じゃない。調子悪かったらこいつのせい。散々中華で来て。頭危ない。フィルターのせてなかったんですよ。あれなかった。
あれなんかゴムなくなってるし、ここの下の。なんでゴム買ってんの？なんかこのスポンジ。すげえダメ。お前だ。あ、お前や、おった。見てた。ちょっと伸びそうね。何じゃない？こうな。こいつ M8？ あれ、この辺高く。あれ伸びそう？あれ、ノギスどこ？何？あるし。あった。これ、中華サイズ違う。ほら、7。なんでこれ ?M7。M7 や。え、知らん？ M7 やで、中やん。え M7 やで。ボルトが 6.8 や。M8 の下穴ぐらい。M7 やで。M7 とかあんた。M7 やで。それは漢方看護師の前で僕のつもりだけど。M7 とかあかんやん。新規格やで。そんなんあかんやん。M7 チャスの M7。ほら、M7 8でもない。なんなん M7 チャス規格や。そんな企画しやん。言うとってくれや。そんな企画。チャス規格の M7 や。もう6000円これ。え？ 6000円。やめて。スナポン。6000円。やる気ない。あ、好きかもな、合わせて。あ、時期だよ、チャス規格。合わせてきたよ。ほら。ほら、ちゃんとチャスか。それの納豆は、あれ、なんかいっぱいおもらし。さっきからある。ああ。ほら。あんま、どんいい感じで。まだ漏れてる？どっかから漏れてる？もう漏れてない。どこだけ一回拭いて。ティッシュ。一回拭いて、また漏れてきたらどっかから漏れとる。いらん軍手。いや、見てた。捨て軍手。いや、もうやばいで。うん。どんぐらい？あとスマホで言うたら 20% ぐらい。まだまだある。切る。あれが分かれへん、ほら。じゃあ、あと何分で出てるやん。26分。テープ残量とバッテリー残量。26分かな。バッテリー残量は分からん。多分26分やと思う。多分ち
こっち側がバッテリーやと思1時間20、1時間21分とう。26分って書いてある。M7 のネジがこれえ、これどっかから漏れてるわ。漏れてんの？今ほい。うえ。どこにキャスキカクのネジを？あ、おった。ここにおった。サイズ測ってる。あは。これで次流れてきたらやばいやつ。なんか一定だけ速くなるとこあんねんな。なんでこういう床ってさ、緑？油はじくやつなんだそうです。トルクレンチとトルクレンチ KT3 でいいよ、中華や。あ、もっとしてくれよ。スナップも横にある。長いよ。これあれやわ、今思い出したけど、70の時のオイルヒオイルクーラーとこのグローバルガス抜きのやつや。だからこのエンジンをつけたことがない。実績ゼロ。何トルクぐらい？なんこれ今29ぐらい。初見 M7 や。チャス規格やからさ。チャスの M7 やからそんな知らないやろ。ボロクソや。チャスの M7 16トルクでしょ。それはもともとついとったやつがあれだ。チャス規格の7や。この M。この中華エンジン丸々。あ、そうだ。丸々で、そこだけ M7 なの。セットで買ってるから何がどうついてるか全く分からない。ここら辺に排気量を書いてるけどほんまにそれかも分からない。そんなレベルなの？ただただ書いてるだけかも。開けたら違うものが。まだ開けてもないの？開けてないよ。こんなんもうガスケットとか部品で出えへんセットもんやから。こんな感じで日本のやつも合えへんわけ。開いてるね、それ。絶対合えへんこんな時。M7 やもん日本の M6 やもん。そうか。自分で開け直さない。あれ、大きさ違う。チャスキか。M7 に合うようになってんねん。なるほど。なるほど。それは入らへんの。入らへん。叩いたけど入らへん。びっくりするわ。M7 なんて普通日本使えへんから。でも CRF150 のマフラー M7 あれチャスキか。あれ、チャス規格やね。チャスキかと思ったら。ディス規格ちゃうから。なくした時のために買ったわ。予備でね。M7。なんなん M7。ふざけとんな。でも今日納得した。チャスキかと。チャス規格がしたんだ。よいしょ。
ちないで。ここはこれがこれ10。するわ。はい。どこを下を。もうちょっとこっち。時間の尺大丈夫。頑張る。あと10分切ったんじゃん。頑張る。タイムリミット。頑張る。とりあえずエンジンの形、内装。これも作ったな。終わったところで調整して。第2話まだ途中から作らないやらない。次はエンジンオイル変えて、バッテリー新品つけて、エンジン変えるところから。あと10分。こうしたらな、バッテリーのあれが分かれへんねんな。バッテリー残量が。おっそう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 、通る。おしできた、キャスター用。もうできた。いいや。まだ映像動いてるからまだいける。あれちゃん、なんかさ、1.9でさ、ヘルメットについてるやつあるやん。あるな。あれやったらいいんちゃう？自分の顔と思う。ここの、こう、この辺に。あのメガネのここに盗撮用みたいなのあるやん。あれ買ったら私の見てるところが全部ついてる。そう。私の顔が映る。そう。あれいいよ。でもなんか映像あんまりよろしくなかった。そうなの。盗撮やからええんちゃう？盗撮だから余計に鮮明に映ってほしい。だからいいんちゃう？そんなに良くなかった。あれや、360度カメラの GoPro をおでこにつけた。あれここにつける。恥ずかしい。チェーン、ここにあるけど、全部揃ってる。多分そんな部品がここに1個だけも。大丈夫？ここ全部これ入れるし。これ入れるし。こいつだけできる？たまたまフレームにつけるから。ここや。これはあれや、シートのねじ。よし、これ作らんすか。穴に入らん。ちょっと、穴に入らん。入らんことないし。入らんねん。いや、入らんことないし。いや、入らんねんて。絶対入らんことないって。入っとったんやから。こうやろ。入った入ったガチャピン。入ったこれ何？設の銃はこれ。
じゃあまだ足が起き合わせてこいつねこいつじゃねえよ。よしマイナスに振れた。この時はメロンあれの仙台のこれメロンじゃないなんかほら作り物のメロンの3番。ここもぴったんや私やな、多分こんなの。びっくりした今見てこれに合わせてとるな。ここ面取りしてしとるな。私やな。ほんでここそのままボールといけたのな。あっちはカバー外したらこれいけるんかなと思いながらやってて。切ってるわ私や。もしいいかな。大事そうなとこはないか見とこうこれ、あかんわ。これだよお前緩んどる。縛っていく縛っていく3番 ?3 番のプラスじゃん。これはまあ、アンカー。 6時間走れんのシートなくならん限りいけんついてるいけるエンジンは取れへんエンジン2箇所やな。2箇所はだって締めだもんな。いけてるやん。いけてる。